おい、一体どうなっているんだ、ここ最近の成績は。あ、落ち着いてください。落ち着いていられるか。このまま原監督に任せるべきか、それとも。しかし巨人の監督がシーズン途中に交代なんて今まで前例がないぞ。そうです、前例を見ても途中交代などありえません。ですがこのままの成績では巨人が優勝するのはありえないでしょう。勝てない読売巨人軍は必要ない。これからはもっとシビアにこの問題に向き合っていかなければならないな。はい。ということは。当たり前だ、代わりの監督候補リストの作成進めておけ。島優のアトリエ。プロ野球セントラルリーグ、2年連続38度目の優勝を収めたのは読売巨人軍だ。巨人の選手たちが原監督を胴上げしていますね。おめでとうございます。原監督は通算14シーズン目で、今回で9度目のリーグ制覇になりますね。元巨人の4番バッターとして活躍し、2019年には3度目の巨人の監督を務め、リーグ優勝に導いた原辰徳監督。原は元読売ジャイアンツの選手であり、2001年からは監督としても活躍。2009年の WBC では日本代表監督も務めている。そんな原は高校時代より注目を集め、大学卒業後に読売ジャイアンツに入団。1980年代から1990年代半ばまで4番打者を任されており、現役時代は1981年に新人王、1983年には MVP、 ベストナインを5回、ゴールデングラブ賞を2回獲得するなど数々の活躍を見せていた。現役引退後はしばらく野球解説者などをしていたが、1999年より読売ジャイアンツのコーチに就任。2001年には長嶋茂雄監督の後継者として監督に就任し、読売ジャイアンツをリーグ優勝7回、日本一に3回導いている。しかしここ最近の巨人の成績といえば。あ、また打たれたよ。あー、もう巨人は全然ダメじゃない。今日の試合はもう中日の勝ちで確定だな。そうね、さすがにここからの逆転は厳しそう。それにしても最近の巨人は負けすぎじゃない。そうだな、昔は強かったのに。このままじゃ単独最下位じゃないか。今回のセリーグで3年ぶりのペナント奪回を目指す巨人は、2023年4月9日までの9試合を3勝6敗で終え、完全に開幕ダッシュに失敗している。2023年4月14日に行われた巨人対中日戦では、巨人は先発のBDが炎上し4失点。その後の救援陣も打たれ続け、結果は9対2の惨敗となってしまった。これにより巨人は5年ぶりとなる単独最下位となる。巨人の防御率は6球団トップの 2.37 ながら、とにかくチャンスに打てないことがこの順位にいる最大の要因だろう。打線はベテラン頼みの巨人だが、坂本勇人と丸佳浩が揃って打率1割台では多くの得点は期待できない。また投手陣は昨季で若返り、2023年は多くの期待が寄せられていた。ところがその代表格である赤星雄二は2試合投げて未勝利。山崎伊織、井上陽翔に至っては2軍だ。勝ちを期待できるのは戸郷翔征ぐらいで、投打ともにバランスが悪いと言われている現在の巨人軍。こうした戦力の不整備がなかなか上昇の兆しを見せないことにつながっているのではないだろうか。この悲惨な成績に対して巨人ファンによる異様な祈りがネット上に溢れている。巨人弱すぎ、もうこうなったら原が退陣するまで負け続けてくれ。巨人推しのほぼ全員が原辰徳の解任を求めているんですけど。今年最下位でもいいから、監督とか上層部全員クビになればいいのに。選手云々よりまずは監督だよ。来季は原と坂本クビにして桑田監督にしてくれないかな。ネット上では巨人ファンから辛辣な声が上がっている。最近の試合では場当たり的な采配も多く、じっと我慢してベテランの復活を待つのか、新人を育てるのかもはっきりしない状態だ。長年のファン心理としてあまりに明るい材料がないために、徹底的に負け続けてチームに変革が訪れることを望んでいるのだろう。今季の低たらくに対してファンの失望はそれほど深いということだろう。そして変革とはもちろん原監督の解任を指すが、なぜそこまで解任を望まれているのだろうか。最近巨人が不調ですが、その原因は何だと思いますか。そうですね、大きくなりすぎた原監督の存在も問題点の一つだと思います。それはどういうことでしょうか。
原監督は全権監督としてとにかく全てを決めています。一軍二軍にも多くのコーチがいますが、監督に意見を言えるコーチは皆無なんです。なるほど、皆さん原監督には逆らえないんですね。ええ、この前の試合でも増田信弘を初めてセカンドに起用してエラーをしてしまいました。周囲に監督へ意見を言えるコーチがいたら、こんな采配はおかしいとなっていたはずです。原監督は全12球団で唯一 GM として人事権を持つ全権監督である。この全てを監督が決めている状態に選手たちも諦めを見せているようだ。実は2022年までは桑田真澄コーチだけが原監督に対して意見を言っていた。特に投手の交代時には熱く意見をぶつけ合っている様子を見せることも。早く変えたい原監督と成長させるために時には我慢して投げさせることを主張した桑田コーチ。しかしこの物申すコーチが煩わしくなったのか、桑田コーチは今季からファーム総監督に配置換えされてしまった。これははっきり言って降格人事である。こうした独裁化は止まらず、周囲は原監督の暴走を止めることができない状態なのだ。さらにこういった巨人の危機的な状況を指摘するメディアも減っているという。次の記事なんですけど、最近の巨人の話なんてどうですか？巨人か。何か問題でもありましたか？確かに巨人が不調なことは事実なんだが、巨人にはいろいろと恩があるから書きづらいんだよな。恩ですか？ああ、コロナ禍で多くの球団が取材を禁止している中、巨人は取材を許可してくれたんだよ。あれほど俺たちによくしてくれたのは巨人だけだったからな。巨人がうまくいっていないことは担当記者ならば誰でも気づく。しかしそういった記事を誰も書かないのには理由があった。実は巨人はコロナ禍の時でもスタンドからという制限付きでグラウンドにいる選手に取材することを許してくれたのだ。ここまでやってくれた球団は巨人だけではないだろうか。そうした恩義があるせいで内部事情を知っている記者ほど厳しい記事を書けないのだ。そしてこうした差配をしているのは原監督である。さらに読売は新聞の最大手、自らの球団の悪い記事などは絶対に書かないだろう。こうして全権監督としてメディアもうまくコントロールしているのだ。コーチばかりかメディアまで操作する全権監督、まさに求心力を失った独裁者と言えるだろう。こういった状況から原監督を嫌うファンも多く、フラッシュが全国500人の男女を対象にした2022年のプロ野球で最低の監督ランキングでは2位に選ばれている。原監督は現在3年契約の2年目。このままでは確実に解雇になってしまうだろう。さらに原監督の心配事はこれだけにはとどまらず。ねえ父さん、俺会社を立ち上げようと思うんだけど。今度は会食、仕方ないね。これでも使いなさい。ありがとう。さすが父さん、助かるよ。今度はちゃんと真面目に働くんだぞ。分かってるってば、任せといてよ。あ、これ今月のお小遣いな。原監督の息子、原義弘。彼は幼稚園の時に慶応幼稚舎に入学しており、エスカレーター式で慶応義塾大学まで進学するが中退。大学時代は遊び人として有名だったようで、大学に行かず六本木に通いクラブで遊び放題という生活をしていたようだ。大学中退後はしばらくニート生活を送っていたが、コネで AKB 運営会社の AKS に入社。しかし無断遅刻や無断欠勤などを繰り返し、せっかく入社した会社もクビになってしまう。その後一年発起して原義弘は自身の会社、株式会社マビロを立ち上げるが、企業資金は原監督が出資したようで企業ごっこと揶揄されていた。さらに原監督は息子に月800万円ものお小遣いを渡すなど、かなり甘やかしていたようだ。そんな原監督の息子原義弘は警察からも目をつけられているようで。はーい。って、なんすか？原義弘さんですね。違法な薬を所持している疑いがあるとして、家の中を捜査させていただきます。え？ちょ、意味わかんないんですけど、勝手に入ってくんなよ。義弘さんにも検査をしていただきます。署までご同行お願いします。え？何すんだよ、話せよ。2018年5月、原義弘は違法な薬を所持している疑いがあるとして家宅捜査をされている。結果は白だったそうだが、沢尻エリカが逮捕された時に原義弘も関わっていたのではないかという疑惑も浮上しているようだ。いろいろな疑惑や家宅捜査をされるあたり、原義弘は何かしらの問題を抱えているのかもしれない。疑惑をかけられた原因は、逮捕された高部愛との交際を噂されていたからだという。
尿検査で反応が出なかったことから逮捕はされなかったものの、原義弘は検査当局にマークされるようになる。原監督の息子原義弘は遊びすぎで慶応を中退、コネ入社した会社も無断遅刻無断欠勤でクビ、さらには薬物疑惑で家宅捜査されるなど、ドラ息子と言われても仕方ないほどに素行が良くないようだ。もし今後息子の原義弘が本当に逮捕されるような事態になれば、原監督の社会的立場も危ういものとなるであろう。昨年から続く巨人ファンからの監督解任を求める声、現役時代は若大将として巨人の人気を支え、2019年2020年と連続優勝を果たしている原監督だったが、今季の名采配を見るとその栄光も今や見る影もない。同一監督が2年連続で負け越したというのは球団史上最悪の成績だ。3年ぶりのセリーグ制覇は史上命題だが、今のところ上がり目はなさそうである。もし今季も負け越しということになれば、契約を1年残して解任させられる可能性もあるだろう。原監督としてはそうならないためにも、今シーズンに命をかけファンの声を少しでも聞くこと、そして独裁状態となっている全権監督を辞めるべきではないだろうか。